速報です。寝具汚染罪で逮捕されていたペットに第14条モフモフ動物愛護法可愛さ特別減刑制度が適用され不起訴となりました。検察側は日々ペットが飼い主を癒している現状を考えると罪に値しないとして不起訴にした模様。飼い主は今後もペットの粗相を静かに後始末する日々が続くことが予想されますが、一部の飼い主は不服申し立てをする動きがあるということです。新しい情報が入り次第速報でお伝えします。